動物の鳴き声でガライオンさんやって。オガオずいぶんかわいいライオンさんなんだね。もっと怖いんじゃないの？じゃあカバさんは？パカバさんパクパクパクっていうの？じゃあ赤ちゃんカバちゃん赤ちゃんカバちゃんなの？じゃああれはウサギさんは？チュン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 っていうの？じゃあゾウさんは？パオンパオンウパオンパオンっていうの？じゃあお猿さんは？キウキウキウキっていうの？ゴリラは？ウフフウフウフウフってやんの？じゃあねえキリンさんは？長いの。そう。カエルさんは？ピョンピョンピョン。ありがとう。リピちゃん何が好き？動物で。ねクマが好きクマさんどうやんの？それクマさん。うんありがとうございました。おしまいはい。